どうも、ヒラメスです。今日はスプラトゥーン2の時にガチで最強だったザップを使っていこうと思います。いや、ザップ2は本当に最強だったんですけど、3でまさかの微妙っていう、誰もが絶対3もザップ強いじゃん、はいはいみたいな感じで思ってたのに、まさかの3のザップ、割と微妙い。多分全スプラプレイヤーが戦慄した。絶対3でも最強だと思ってたから、まあ弱いわけではないんですけど、2に比べたら弱いかなみたいな。今日はザップについていろいろ語りながらやっていこうと思います。で、早速裏取り。3のザップはガンガン攻めるのが大事だと思ってて、2の時とか、OK。塗ってるだけでよかったんですけど、本作はエナジードリンクがついてるから、攻めないといけなくなったというか、前はインクアーマーっていう最強のスペシャルで塗って、とにかくインクアーマー後ろで吐いてれば強いみたいな感じだったんですけど、ドリンク吐いてずっと後ろで塗ってるとやっぱりドリンクが腐っちゃうから、ドリンクってやっぱり復帰が早いっていうのがね、気持ちよ。あと一足も早いから、さてドリンク飲んだら一足と復活早いの生かして前出るみたいな感じが強いから、本当にね、使用感が変わりました。前までは塗ってるだけで本当に強かったんですけど、今はねキル取りに行かないとみたいな感じにすごい変わった。いや、もうこんな感じでカムバックとステジャンつけてます。ザップのステジャンマジで強いです。2の時にみんな足大仏っていうギアでステジャンつけてる人がマジいなかったんですよ。だから3もステジャン弱いのかなみたいに思ってたけど、エナジードリンクとステジャンのこのね相性がやばい。やられてこうやってさ、すぐ戻れるから。ナイスー。てかザップ強くね。この試合ずっと突っ込んでヒルしてたんだけど。一応エナジードリンク武器の中だと一番強いと思ってる。加速と一速上がるのがザップとしてはかなりありがたい。昔からザップの一速と加速かなり強いギアだから、ナイス。金目鯛のガチエリアで、さっき話すの忘れちゃってたんですけど、この武器イカロールがめちゃくちゃ大事です。この武器っていうか、エナジードリンクとイカロールが相性良くて、エナジードリンクって一速、イカ速、インク軽減、アクション強化のギアが乗るんですよ、飲んでる間。で、アクション強化の効果って、イカロールが速くなるみたいな、距離伸びるだっけな。まあ、とりあえずイカロールが強化されるみたいな感じだから、打ち合いに組み込みやすいんだよね。だからちょっと、この試合いつもより多めにイカロールしていくわ。やばすぎる。やばくないこれ。やばいよねこれ。やばいやばいやばい。イカロールで本当アクション強化のおかげで距離伸びるから、マジであんだけ速かったら、うーわマジで分かんなかった。あんだけイカロール速かったら相手もびっくりするからね。てか復活遅っ。さっきまでずっとドリンク発動してたから、普通の復帰が遅く感じる。ドリンク中毒かもしれん。てか味方もエナジードリンクじゃん。これおかわり用意できるわ。みんな食う準備を。わんこそば戦法。わんこそば食ったことないけど。いやー、これキル行きたいけど、こういう時さ、デスしたら復活早いけど、1デスしたらエリア取られるから。ドリンクついてるけど、生存意識で。これ分かったっしょ。いやー、これ3発売当時の俺だったら負けてたわ。ドリンク飲んだけど、攻めないでよかった。発売してすぐの時とか、ドリンク飲んだらとにかく、突っ込んじゃえみたいな。どの状況でも突っ込んじゃうみたいな、結構あったけど、結局ね、復活早いって言っても、10秒ぐらいはフィールドにいなくなるわけだから、エリア維持とかできなくなるから、エナジードリンクあるからって、無駄にデスしたら意味ないよな。ドリンクついても綺麗に動くみたいな。
金目鯛のガチエリア。今9連勝してるんですけど、ザップマジで強い。最初バンガラマッチだと勝ちにくい武器なのかなみたいに思ってたんですけど、前出る立ち回りしたらそんなことなかった。でもあれだよね、塗りまくってドリンクを置いてサポートみたいな立ち回りしてたらあんまり勝てなさそう。エナジードリンク強いけど結構味方任せになっちゃうから、ザップで勝つんだったらこんな感じでね、ガンガン打ち合いった方がいいような気がする。てか編成差すごいね。こっちもいいわけではないと思うけど、相手若バリッターハイドラなんだけど、めっちゃ後ろの武器が多いな。いやーこれ俺ドリンク飲めてないよな。飲めてる。全然飲めてた。ギリギリいけてたか。え、てかちょっとやばくない？おい待て、この編成事故に負けたくないぞ。ちょっとガチでやばい、ガチでやばい。こういう時のドリンクだな。ドリンクって発動した瞬間に強いとかじゃないから、それが困るよね。こういう時アイテムみたいなとこあるから。よし、このドリンクで引火移行してからの9番ボム。よし、あぶねえ、ギリギリ取れた。ドリンク中だからワンキル狙うわ。これは当てれないよな。めっちゃ早いからねマジで、ザップのドリンク。ナイスカバー。ドリンク武器スパッタリー一番強いと思ってたけど、ザップマジ強い。初速ザップがエグすぎる、単純に。ナイス、このまま固め切りたい。怖いわ、相手最初強かったから。最初っていうか相手普通に強いから。マジか、それ見てくんのうまい。でもナイスリード。いや、チャーが頑張ってんな。相手武器事故ってるけど全員がうますぎて成り立ってるみたいな。オッケー。今相手俺が強くすぎてびっくりしたでしょ。今俺スペシャルゲージなかったから、やられてもそんなにリスクなかったから突撃したわ。直腕来てるけど濡れないかな。まあでも濡れなくてもチャージャー落としてるからきつい状況にはなんなさそう。危な、ハイドラ長えな。これ人数不利だし、バリア来てるからちょっと下がろう。あぶね、ちょっと贅沢にドリンク使っちゃうわ。これでチャーの射線もちょっと切れるし、一応遮蔽物として使えるから。オッケー。いや火力がすごい。ドリンク飲んでる時の無双感やばい。ちょっと周り塗るか。ドリンク割と溜まるっちゃ溜まるんだよな。あーやらかした。どこ？チャーか。うんま、今のチャーがマジでうまいな。いやナイス、味方の位置良すぎ。これ捨てじゃんだから。よし、バレてない。このボム結構うざいと思う。いや、チャー怖すぎる。これやられたらペナアップで。オッケーオッケー。ペナアップにやられるとドリンク発動しないから。やばいかな、これ。チャー落としてるけど。オッケーオッケー。ドリンクの復帰マジで早い。まさかの自分で濡れるという。まあこれドリンクたまんないな。てか正直こういう時ドリンク貯めてもそんなに意味ないよね。グレートバリアとかあったらエリア置けるけど、ドリンク守りにはあんま強いスペシャルじゃないよな。ナイス、しきれ。めっちゃ贅沢にこの試合ドリンク使ってる。
やー、マジか。おおい、ちょっとすれ違ったんだけど、マジか。今の当たってないの。でも2枚やってこれドリンク発動最強ムーブじゃね、さすがに。さすがに勝てそう。いや、ナイスミサイル。ナイスナイス、危ねえ。噛みすぎ。いや、面白い、ドリンク、自己中、自分のためだけに置いちゃったけど。でも、ごちゃってるとき正直味方のためにとかじゃないよ。でもこっち、もう戦場だからさ、もう、撃たれまくってるのに、はい、どうぞーって配布してる時間はないよね。何を言ってるんだろう。まあ、とりあえずナイス。という感じで、ザップ使ってったわけなんですけど、いやー、3のザップも、なかなかやるじゃん。と思ったら、チャンネル登録、高評価お願いします。ではね、次回の動画で会いましょう。またね。